後で感動する気？めっちゃ感動する。いいですか？じゃあ説明しますよ。説明しますよ。もうこれをね、これを知るまでは本当に覚え方った。それこれ知ってからもう完全にパーフェクトに覚えられた。で、火山岩、ね。火山岩、神聖岩。神聖岩。ちょっとこの表現今から書いてくださいね。はい。はい。英語集計、英語集計。頑張り、頑張り。で、デューのアンチャーの下痢をしたところもね、あの、カタカナで書いてるところだと、この中に赤で言って。デューモン、アンザン、ゲングなんですよ。デューモンが、アンザンが、ちょっと漢字やないでごめんなさい。ゲングが、河川氾濫、河川、はい、河口が、戦力が、判例が、はい、ここまでですね、ここまでがですね、河川氾濫までがこの上の2つのこう順番通り並べたやつなんですね。龍のあんちゃん下痢をして、まあ、龍のあんさんという人がいたわけですよ。で、そして下痢をしたんですね。で、下痢をしたのを川に流してしまったんですね。そしたら、河川が氾濫してしまったというのがここまでです。龍のあんちゃん下痢をして、河川氾濫。ですか？こっからがまた面白いんです。石英ですね。石英、超石。責任帳消しですね。石英、帳消し。調整ですね。石英、調整。調整って石なんですけどね。ね。で、うんこがですね、うんこなんですよ。ここがうんこです。ね。責任帳消し、石英調整、うんこ、うんこ。隠して帰還した。結局、自分が下痢をして河川を氾濫させたのに、責任を調節して、で、うんこをこそっと隠して家に帰ってしまったという、これストーリーになってるでしょ。龍のあんちゃんがまず下痢をしてしまったんですね。で、河川が氾濫してしまって、でも、責任を調節して、うんこを隠して家に帰ってしまったという、なんちゅうやっちゃうというやつですけどね。うんこを隠して、帰還した。はい。どういうことかというと、うんも隠して、隠せん石、奇跡、寒暖石。隠せんですね。石。核戦績。全部席がつきます。分母、核戦績、奇跡、寒暖席ですね。寒暖席。で、これまっすぐ下ろしてくるとですね、あることがわかります。結局、石英長石分母ね。石英長石雲母でできているのがこのグループなんです。それがさっきの円グラフのパーセンテージなんですけど、あんな厳密に何パーセントかいらんで、大体何でできているかっていうことが分かれば、石英長石雲母でできている岩石が龍門岩と花崗岩ですね。長石、核戦石、奇跡ですね。これでできているのが長石、核戦石、奇跡でできているのが安山岩、戦力岩。で、玄武岩、判定岩は、長石、奇跡、寒、寒暖です。ごめんなさい。間違えちゃった。寒暖石です。
看板すぎです。なので、今日は社会の、でもこれ本当すごいわ、この文章。人間のアクションに有利をして火災の判断、責任に調査、しかもストーリーのアクションちゃんと文句隠して帰還した、素晴らしいね、本当に素晴らしい。これ資格1番と資格2番だけしか出ない感じにしてる。あとちょっとだけ遅く説明すると、火山団長は感情組織ですね。反の反はこう、ごめんなさい、反の反は分野でね、真ん中はリアナイト気をつけて、反転の反と一緒ですからね、感情組織。地下の浅いとこ、または地表で急に冷えて固まった感じ、マグマがね。だからその結晶が育たないですよ。結晶があんまり育たないです。たまにやっぱりそれでも結晶ができてるところは、それを、反晶と言います。反晶と言いますね。そしてこうまだ結晶になりきらずにもう冷えて固まったところの石器、反晶組織は反晶と石器からできている。新生岩は地下の深いところでゆっくり冷えて固まったので結晶が大きくなるんですね。結晶が大きくなります。結晶が大きくなる。どうですか。結晶が大きく育つね。はい、みたいな感じで闘竜状組織、闘竜状組織という。はい、ということでした。ユーモア安全原部、加工戦力判明、石英調石、ウーモア、発戦石石、観覧石。これがなかなか思い切らんかというか、ね。ちょうど質問してくれてよかったら、この話をしたかったところなんですね。じゃあ、はい、名を見らんで、ちょっと文章を言ってもらっていいですか。はい、竜の誰ですか。竜の安さん、下痢をして、お腹を下痢して、さあ、河川、河川氾濫、責任、臨場下痢、うんこが出していきたい。ああ、そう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 。そうはい、でもう一回いきましょう。最後ね、竜のあんちゃん下痢をして、河川氾濫、責任帳消し、うんこ隠して帰還した。 で結局どういう出し方するかというと、繁盛組織で奇跡観覧石が含まれてるって言ったら何ですか。繁盛組織で奇跡観覧石、奇跡観覧石を含んでる岩石は銀。そういうふうにこの表を利用してる。はい、わかりました。わかりました。これ、あれでしょ、まあ、このリーマンちゃんとかで覚えれば、うん、リーモンとかアンタンとかをベースにけど、うんうん、繁盛組織とか神聖卵とかは、うん、あれでしょ、それは別上と下で、うん、あれを見るのがいい、うんうんうん、これね、これだからね、うん、石英調石雲を隠してきました。じゃあ、石英調石雲のからできていて、闘竜状組織といったら闘竜状組織、加工、加工が、この中でよく出るのが加工安山玄武がよく出ます。が出やすいです。次出やすいのが龍門戦略判定グループがね、加工安山現場は出しやすくです
ね、ピューモン戦力関係も出らんことないですけど、はい、ということでした。いいですか。で、繁盛組織と闘牛場組織はあんたら今言うこと別にしちゃったらね、別のグループにしちゃったらね、ということです。はい、よし、皆さんの君を見せろ、見せてください。多分笑います、うん、なんか学校で来ませんとか言ってでも覚えやすいです。リーマンさんの君を覚えやすいよ。はい、ね、長いけど覚えやすいってこれ本当。そう、ちょうどいいです、ね、で一番さっきの円グラフとかをもう含めてこれです。そうですね、うん、何パーセントとか出なっちゃいますか。何を含んでますかぐらいですか、出なくて。はい、はい、ということなんです。ありがとうございます、ね、バッチリだと思うんですけど、これでいいよ。これでなかなかいい感じよ。よし。